大リーグ、ヤンキースの田中将大投手、25、が4日、日本時間5日、敵地のロジャーズセンター、カナダトロント、で行われたブルージェイズ戦に先発登板し、7回3失点と好投、メジャーでのデビュー戦で幸先よく初勝利を挙げた。ヤンキースは1回、先頭打者からの3連打などで2点を先制。メジャー初登板の田中を援護した。その裏、田中が1番カブレラに対してメジャーで最初に投じた球はストレート。149キロのボールは外角低めに決まり、簡単にストライクを取った。続く2球目はスライダーが外側に外れてカウント1、1。3球目のスプリットは外寄りの高めに浮き、カブレラが強振。打球は右中間のフェンスを越えた。田中はデビュー戦で先頭打者本塁打を浴び、いきなり失点を喫した。だが、続く2番ラスマスはツーシームを打たせて1ゴロ。落ち着いて1塁へカバーに走り、最初のアウトを取った。メジャー最初の三振は本塁打を2度の3番バティスタから。1、2と追い込んだ後に得意のスライダーで見逃し三振を奪った。さらに4番エンカーナシオン。もスライダーで空振り三振に仕留めた。田中は2回、1死から連打され、8番ゴーインズは併殺コースのファーストへのゴロだったが、1塁テシェイラが2塁へ悪送球して満塁にピンチを広げた。9番ディアスへの初球は151キロをマークもゴロで三遊間を割られ、3走に続いて2走の生還も許し、2対3と逆転された。ヤンキースは3回、2死2塁とし、7番イチローが高いバウンドの二遊間へのゴロ。イチローは1塁でアウトとコールされたが、ヤンキースジラルディ監督がビデオ判定を要求。判定は覆り、2死1、3塁となった。ここで8番ソラルテが右中間を破る二塁打。1走のイチローも迎え入れ、4対3と逆転した。田中は3回以降は立ち直り、7回まで5イニング続けて0を並べた。ヤンキースは4、8回に追加点を奪い、6対3とリード。8回裏のマウンドには、サワン・ソーントンがイニングの最初から立ち、田中は勝利投手の権利を持って降板した。投球内容は7回で97球を投げ、6安打、3失点、8三振、4四球なしだった。ヤンキースは9回にもイチローの内野安打を足場に1点を加え、7対3で逃げ切った。田中は楽天でプレーした昨年まで99勝、35敗を挙げており、この試合の勝利が日米通算100勝目となった。ヤンキース田中。初勝利は、嬉しい。前半はバタバタしてしまったが、徐々にリズムをつかんで投げることができた。回が進むごとにゲームに入り、集中して投げられた。途中からは速球系の球を増やして組み立てた。序盤は変化球が多かった。まだ1試合が終わったばかり。どんどんいい投球を続けられるよう頑張りたい、とコメントした。